皆さんこんにちは、アノニマスジャパンです。本日、フィンテックについて紹介します。そして、暗号通貨によってもたらされる、窃盗のない新たな未来を解き明かします。フィンテックとは、金融を意味するファイナンスと技術を意味するテクノロジーを掛け合わせた造語になります。金融における様々な技術改革のことを指し、モバイル決済や AI による資産運用もフィンテックの一つです。フィンテックを語る上で欠かせないのが暗号通貨。皆さん聞いたことがあるのではないでしょうか。仮想通貨のことです。実体を持たない通貨のことで、簡単に言えばデータ化されたお金になります。ビットコインやイーサリアムなどが有名です。国境を越えて流通利用することができる新時代の通貨として注目されています。実際、日本国内でもビットコインを中心に暗号通貨が使える店舗やサービスが急増しています。世界各国の取引サイトを介し、売買が可能で、その価値の変動なのか、ニュースとなり、国民の目に届く機会が日々増えています。この先、既存の貨幣の大半が暗号通貨に切り替わると言われていますが、もしそうなった場合、従来の銀行システムは大きく変わらざるを得ないんじゃないでしょうか。最近では暗号通貨を扱い始めている銀行も徐々に増えています。でもなぜ既存の貨幣を暗号通貨に切り替える必要があるのでしょうか。そもそもお金の価値って何なのでしょうか。簡単に申し上げますと、その国の通貨の価値っていうのはその国に対する信用のことになっています。だからその国が戦争など荒れたりすれば、信用もなくなるわけだからお金の価値も下がっちゃうんだよね。要は、日本がどっかの国と関係が悪くなったら円が暴落する可能性があるっていうこと。もちろんこれは日本に限らずアメリカのドル、インドのルピー、ヨーロッパのユーロなども当てはまる話です。そんな世の中だからこそ、世界共通の暗号通貨というものに世界は目を向けるタイミングが来ているのかもしれません。しかも、暗号通貨の導入を後押しする大きな利点としましては、犯罪の抑止が挙げられます。だって考えてください。なぜ強盗が起きるのかを。それはそこに現金があるから起こるのではないでしょうか。もし今後現金に物質としての実態がなければ、現場でそれを奪おうという発想もなくなるのではないでしょうか。今こそがまさに物質からデータへ移行する過渡期になっています。新しい時代を受け入れる時がすぐそこまで来ています。We are anonymous. We are legion. We do not forgive. We do not forget. Expect us.